前回の動画で神経と意識がシンクロするとどのようなことが起こるのかというネドジュンさんのお話をご紹介しました。今回はチャット GTP に神経に意識を向けると何が起きるのかと聞いてみたところ、とっても興味深い答えが返ってきたのでご紹介します。神経細胞の外側から刺激が加わると、神経細胞の膜の内と外でナトリウムやカリウムなどのイオンが一瞬だけ移動し、電圧がパチッと反転する。これを神経発火と呼びます。正体は活動電位と呼ばれるもの。これが数珠つなぎに伝わっていくことで、触った感覚、筋肉の動き、心拍、内臓の働き、感情に伴う身体反応、そうしたものが電気と化学の混じり合った液として体を巡っていきます。その神経発火に意識を向けると何が起きるのか。ここからが少し静かな世界に入ります。意識を思考ではなく、体の内側の感覚、特にピリピリ、じんわり、ほわっとした温かさ、脈打つような感覚、こうした神経由来の感覚に向けていくと、次のような現象が起こりやすくなります。1、思考が自然に弱まる。思考は主に左脳の言語ネットワークの活動ですが、神経感覚への注意は言葉を必要としません。意識が考えるから感じるへ静かにスライドすると、頭の中の独り言が燃料を失った焚き火のように静まっていきます。2、自律神経が整い始める。神経の電気信号に意識を向ける行為そのものが、迷走神経を中心とした副交感神経を優位にします。その結果、呼吸が深くなる、心拍が穏やかになる、内臓が緩む、体の境界が曖昧に感じられる。こうした休息モードが自然に起動します。頑張ってリラックスする必要はありません。注意の向き先が変わっただけなのです。3、私が体を動かしている感覚が薄れる。とても興味深い現象ですが、神経の電気的な流れをただ眺めるように感じていると、呼吸が勝手に起こり、鼓動が勝手に打ち、感覚が勝手に生まれては消える。その様子が自動運転のように見えてくることがあります。ここで私がやっているという感覚が薄まり、起こっている、流れている、そんな認識に変わっていきます。4、意識の位置が頭から体全体へ広がる。多くの人は意識が頭の中に詰まったように感じています。けれど神経の電気信号は頭だけでなく全身に広がっています。そこに注意を向け続けると、意識が胸やお腹に降りる。背中や空間に広がる。体と空間の境界が解ける。そんな感覚が生まれることがあります。私が体の中にいるというより、体全体が意識のフィールドのように感じられる。5、情報処理のモードが切り替わる。普段の私たちは言語、記憶、比較、因果関係、物語。こうした意味を作る脳の回路で世界を理解しています。ところが神経の微細な電気感覚に注意を向けると、言語化できない、早すぎて名前がつかない、判断できないという領域に意識が入ります。これは情報を理解するモードから直接受け取るモードへの移行と表現できます。6、フィルターが外れる。私たちの認知には常に強力なフィルターがあります。私という物語、過去の経験、信念、恐れや期待。
神経感覚に集中すると、これらのフィルターが一時的に弱まります。すると、意味はわからないけれど何かわかっている感じ。言葉になる前の確信。理由はないけどそうだと感じる。こうした体験が起こりやすくなります。これは新しい情報が入ったというより、余計なノイズが消えた結果、背景があらわになったという方が近いです。7、個人という枠が緩む。神経の電気信号は自分で起こしていない、自分で止められない、勝手に流れている。その様子を見続けていると、私が生きているよりも、生が起こっているという感覚が前に出てきます。この時、個人という境界が薄れ、自分の内と外の区別、体と空間の区切り、私と世界の線が和らぎます。この状態が多くの人が集合意識、宇宙意識と呼ぶ体験と重なっています。ここでとても大切なことがあります。私という翻訳装置が静かになる。その結果、直接的、非言語的、全体的、時間感覚の薄い知覚が前面に出てきます。それを人は集合意識、宇宙意識、本体、ワンネス、様々な言葉で呼びます。なんとなく感じる。それははっきりわからない、説明できない、でも否定できないという思考以前の確かさ。神経に意識を向けることで起こるのは情報の取得ではなく、認識の解像度の変化。世界が変わるというより、世界を見るレンズが外れる感じです。まとめると、神経の電気信号そのものに宇宙の情報が入っているわけではない。しかし、神経に意識を向けることで思考が静まり、個人の枠が緩み、非言語的な全体感が立ち上がる。それが知り得ない情報に触れた感覚として現れる。情報が増えたわけではない。翻訳が止まっただけ。いかがだったでしょうか？いつもと違った表現の情報に触れて、固定観念が緩み、意識変容の手助けとなればと思いご紹介しました。皆様はどう感じられたでしょうか？ご視聴ありがとうございました。